水道水で洗いますか？ウルトラファインバブル水で洗いますか？水が変われば洗濯が変わる。抗菌ウルトラファインバブル洗浄ダブル。深夜や早朝のお洗濯も気兼ねなくできる。低振動低騒音設計。東芝の DD モーターはギアやベルトのないダイレクトドライブ方式。パワフルなのに低振動低騒音だから、深夜や早朝のお洗濯も気兼ねなくできます。時間を選ばずお洗濯、東芝ザブーン。